さてと、それじゃあ始めようかな。本日のテーマは、パーティクルのモジュールについてです。これまでの配信では、エミッションモジュールや、テクスチャーシートアニメーションモジュールなどを使用して、パーティクルを放出するタイミングの調整や、スプライトアニメーションの設定を行いました。パーティクルのモジュールについては、左のような感じで多数存在します。これまでに使ったことのないモジュールが割とあるので、とりあえず機能を試してみることにしました。まずはカラーバイスピードモジュールを使用してみます。カラーバイスピードモジュールを有効にすると、パーティクルの移動速度に基づいて色が変化するようになります。燃えたり光ったりするパーティクルを作成するときに、速度範囲の最大値に白、最小値に赤色を設定することで、空気中を素早く移動する際により明るく燃え上がる様子を再現できます。判定ラインのエフェクトにカラーバイスピードモジュールを設定してみました。火花のパーティクルが減速すると赤色になりましたね。移動速度が変化するようなパーティクルを作成する場合は、カラーバイスピードモジュールを試してみるのも良さそうです。続いては、サブエミッターモジュールを使用してみます。サブエミッターモジュールを有効にすると、任意のタイミングでパーティクルを追加できます。パーティクルを追加するタイミングについては、左のような感じで5種類用意されています。パーティクルで雨を作成するときに、地面と衝突したタイミングで波紋を生成する場合など、特定のタイミングでパーティクルを追加したいときに便利ですね。今回のサンプルでは、残像のエフェクトにパーティクルを追加してみます。トリガーをデスにしたので、残像のパーティクルが消滅したタイミングで、追加のパーティクルが生成される感じですね。バース以外のトリガーを設定する場合は、エミッションモジュールのバーストで、パーティクルの生成を管理する必要があります。サブエミッターの設定が完了したので、ゲーム画面で動作を確認してみます。残像が消滅した後にパーティクルが追加されましたね。とりあえずはサブエミッターの動作を確認できたので、続いてはトレイルモジュールを使用してみます。トレイルモジュールを有効にすると、パーティクルの軌跡を表示することができます。トレイルレンダラーと同じような感じで、パーティクルに軌跡を追加できるので、いろいろなエフェクトに使えそうですね。今回はトレイルモジュールを使用して、エフェクトを2種類作成してみます。まずはエネルギーが収束するような感じのエフェクトです。今回のサンプルでは、円錐の形状でパーティクルが生成されるようにしました。半球や円の形状でパーティクルを放出するのも良さそうですね。続いてはトレイルモジュールで
パーティクルに軌跡を追加します。今回のサンプルでは左のような感じで設定しました。ライフタイムで軌跡の長さを調整できるので少しずつ短くなるようにしています。ワイドオーバートレイルで軌跡の幅を調整できるので少しずつ細くなるように設定しました。軌跡として表示する部分のマテリアルについてはレンダラーモジュールで設定できます。今回のサンプルでは昔の配信でレーザーを作成するときに使用したマテリアルを設定しました。これでパーティクルの軌跡が表示されるようになったので、続いてはベロシティモジュールでパーティクルの速度を制御します。ラジアルにプラスの値を設定すると外側に、マイナスの値を設定すると中心に移動するようになります。今回はエネルギーが収束するようなエフェクトを作成するので、マイナスの値を設定しました。オービタルに値を設定すると、パーティクルが回転するようになります。回転軸ごとに速度を設定できるので、それぞれの回転軸に値を設定すると、左のような感じで動作します。これでエネルギーが収束するエフェクトは完成したので、続いては魔法陣を作成してみます。まずは魔法陣の外枠を作成します。先ほどと同様にベロシティモジュールを使用してパーティクルが回転する動きを作成しました。ラジアルの値は0に設定しています。シェイプについては左のような感じで設定したので、円周上のランダムな位置からパーティクルが生成されます。これで魔法陣の外枠が完成したので、続いては内側の六芒星を作成します。今回のサンプルでは直進するパーティクルを6個作成して六芒星を描画することにしました。ベロシティモジュールを使用して直進するパーティクルを作成します。スピードモディファイアでパーティクルの速度を調整できるので、左のようなカーブを設定して後半は停止するようにしました。これで直進してから停止するパーティクルが作成できたので、トランスフォームでパーティクルの位置や角度を調整します。今回のサンプルでは生成のタイミングを遅らせることで三角形が交互に描画されるようにしています。とりあえずは魔法陣のエフェクトが完成したので、エディター上で動作を確認してみます。魔法陣のエフェクトが再生されましたね。今回のボスユニットは音楽に合わせてショットを打つようにしていました。エネルギー収束のエフェクトが再生されて強力なレーザーが発射されましたね。レーザーの攻撃半径が画面の半分くらいあるので、通常ショットを回避して上下に移動する必要があります。
ということで、本日はパーティクルのモジュールを3種類試してみました。ご視聴ありがとうございました。